ミニモリちっちゃいどんどこどんどこどんどこどんイエイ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 。はい、今日ははいはいやわらちゃんがクロス。はい、え、ああ、うん、ああ、やわらちゃんね、うん、ミニモニに入ってもらう予定だったんだけど、正直どこに電話していいかわからなくて、どこ、サマラン会長のうち。っていうかね、やわらちゃんには次のオリンピックも頑張ってほしいなと矢口は思ったわけですよ。矢口はもう一人ミニモニになるために生まれてきた人を見つけたんです。見つけたんです。今日からこの人をミニモニの新メンバーとして迎え入れたいと思います。どうぞはい、ミカちゃんです。はい、よろしくお願いします。お願いします。ミカさんは私たちより背が高いのですか？はい、良いところに気がつきました。はい、はい、ミカちゃん身長はいくつですか？150センチです。はい、150センチはミニモニには入れないんじゃないですか？あのね、思い出して、これは辻ちゃんが書いた詩でしょ。歌って、せーの、5、6、7、8、150センチ以下。ほらほらよろしくお願いします。はい、でもう一つ質問があるんです。はい、はい、そう、どうして青い服なんですか？あ、また良いところに気がつきましたね。あのね、これは150センチになると青い衣装に変わってしまうっていうね、新規則を作ったんです。うん、みんなもね、身長が伸びるとだんだん衣装が青色に変わっていくのでね、気をつけてくださいね。辻はね、ちょっと背が伸びたから多分。辻ちゃん、なんでそんな涙目なんだい？やったー、一人待ちじゃない。ココナッツ娘のミカが加わり、新生ミニモニパワーアップ。ミニモニ新メンバー、150センチミカの英会話講座。体はちっちゃいが夢はでっかい。ミニモニ国際派歌手になるため、今日から英語のお勉強をすることにしました。今日教えてもらう言葉はですね、こちら、じゃん、100円ちょうだい。はい、ではね、先生早速お願いします。お願いします。 Okay, are you ready? イエーイ。 Okay, can I have 100 yen please? なんか案外の多いね。 one more time. Can I have 100 yenキミラ、分かってないじゃあ、分かった人。はい、やっぱね、一応リーダーだからね。いい。 Can I have 100 yen please? Oh! OK! Good job! はい、Can I have 100 yen please? No. それでは最後に全員で、いつものね、いいですか？せーの、ミニモニ。